くしゅん。ちょっと風邪ひいたかも。あ、今のくしゃみ見てた？そっかー、見られちゃってたかー。いや、普段から体調不良は自己責任みたいに言ってる私の方が体調悪くなっちゃうなんて情けないなーって思ってね。え、季節の変わり目だから仕方ないって？君は優しいね。ありがとう。ちょっと元気出たかも。ゆっくり休んで早く調子を戻すね。